どうも投資家3年目、新人 YouTuber の金修寺まどかです。これから自作 AI が予想した2021年3月26日金曜日の株価をランキング形式で紹介していきます。早速ですが、第10位は証券コード9984ソフトバンクグループです。この銘柄は現在の価格9075円から 492.07 円上昇し、9567.07 円になると予想されます。上昇幅は 5.42% となります。続いて第9位は証券コード3103ユニチカです。現在の419円から 23.37 円上昇し、442.37 円になるとの予想です。上昇幅は 5.58% となります。続いて第8位は証券コード 2413M3 です。前回の終値7344円から 471.39 円上昇 7815.39 円になると AI は予想しました。その上昇幅は 6.42% となります。続いて第7位は証券コード7205日野自動車です。この銘柄は現在の価格949円から 74.30 円上昇し 1023.30 円になると予想されます。上昇幅は 7.83% となります。続いて第6位は証券コード7762シチズン時計です。AI によると398円から 31.52 円上昇し、最終的に 429.52 円になるとの予想です。上昇幅は 7.92% となります。続いて第5位は証券コード5020エネオスホールディングスです。AI によると現在の506円から 66.47 円上昇し、572.77 円になると予想しました。上昇幅は 13.13% となります。続いて第4位は証券コード9501東京電力ホールディングスです。現在の376円から 55.10 円上昇し 431.10 円になるとの予想です。上昇幅は 14.65% となります。ここから動画限定公開の第3位は証券コード2768双日です。AI によると現在の321円から 47.37 円上昇し 368.37 円になると予想しました。上昇幅は 14.76% となります。上昇幅が 14.76% とはなかなかですね。実際どうでしょうか。仕込み時ですかね。気になる第2位は証券コード 4689Z ホールディングスです。この銘柄は現在の価格547円から 84.68 円上昇し 631.28 円になると予想されます。上昇幅は 15.49% となります。AI さん 15.49% 上昇ですか。予想通りになるでしょうか。仕込み時ですかね。栄光の第1位は証券コード8306三菱 UFJ フィナンシャルグループです。この銘柄は現在の価格620円から 113.56 円上昇し 733.06 円になると予想されます。上昇幅は 18.33% となります。18.33% 上昇はびっくりですね。実際どうでしょうか。仕込み時ですかね。以上、AI が上昇すると予想した銘柄ランキングでした。気になる銘柄はありましたか。続けて下落予想された銘柄も見てみましょう。第3位は証券コード2914日本タバコ産業です。マイナス 182.63 円マイナス 8.64% の下降予想です。第2位は証券コード8304青空銀行です。マイナス 230.99 円マイナス 8.90% の下降予想です。第1位は証券コード1332日本水産です。マイナス 63.61 円マイナス 11.44% の下降予想です。これらの銘柄を保持しているそこのあなた、注意して値段をチェックしてみてください。本日紹介した銘柄はいかがでしたか。次回の取引前にも動画を更新するので、チャンネル登録や通知オンもよろしくお願いいたします。AI は社会情勢や政治が原因の値動きまではちょっと予想できないので、参考の価格としてお楽しみください。動画投稿のモチベーションにもつながるので、高評価もいただけると嬉しいです。感想や欲しい情報といったコメントもお待ちしています。金十字まどかは収益化や VTuber 化も目指していますので、応援よろしくお願いします。
では次回の動画でお会いしましょう。お互いに頑張っていきましょう。